峯岸ひかる選手が僕の家の庭で自主練習に来てくれました。僕はねちょっとザヒやってもうたんで、ザヒ定位なのでちょっと参加できないですが、最高のピッチ、ちょっとじゃあ僕は今日撮影に徹して、ヒカルの自主練を、ニュースパイクちょっと言うなんかい、ちょっと自主練撮影させていただきます。気持ちいい、顔いきそうやもん。オフはやっぱ固まっちゃうんでね。どれぐらい中断期間でオフだったんだっけ。自分たちのチームは24試合終わって、で明日練習なんで4日間ですかね。オフ明けの練習でちゃんと動けるようにね。はい、いやプロフェッショナルっすわ。練習は練習じゃないんで、やっぱりジョギング練習とかでもお前そこでやっぱ見せないと。おいジョギングで見せるはちょっとふざけすぎだろ。そこは見せないといけないんで、やっぱり。いや大事大事。いや本当にどんな練習でもなんていうんですか、マンキーではパス回しね、そういうのマジで、うん、外人なんでそのローカル人より引いてないといけないじゃないですか。間違いない。またバンバン通すみたいな、ハイジンめっちゃうまいからまたバンバン通されるみたいな足元の技術高いからね。球回しだけはマジで認める、ハイジンのうまさマジであれでしょ、ゴールに向かう球回しじゃないでしょそうっす、人をちょくる球回し、いい加減さが本当に出てます。いやわかるわ、はい、殺しみたいなボール来るし、それを殺されないように、何食わぬ顔でねそれやってのっけないとダメだからね。お前今殺しに来たみたいなマイペンライみたいな黙ってこうパンみたいな、うん、今殺しに来たマイペンライみたいな最後シャトラやって終わるんだよ、最後やっぱりシャトラ。素晴らしい、追い込もう。やっぱり自分走んないといけないんだよ。ボール触るまでにもう30分ぐらい時間が必要っていう、欲しいを感じますよね。でもサッカーケツだと思ってるんで。いやケツ超大事だね。スローインとかサイドやるんですけど来るじゃないですか、うん、ケツプリってこうやってインじゃなくてアウトでタップすれば絶対取れないですから、届かないもんね。そう、あらかじめプリッとしとくんですよ、うん、そのままこう相手に体を寄せて当たってきたらその反動を使ってボンみたいな、そしたら長くなってもすぐ追いつけるじゃないですか、うん、いなくなったぞ、
いなくなったとそれちゃうで。いい自主練できたから美味しいご飯食べに行こう。タイご飯、ガパオかパッタイかおすすめのカフェでも行きましょう。名城の完璧っすね。うん、いやー